よく来たな、ルーベイド。見ろよ、この俺を。俺はついに欠片を埋めた。体こそなくしたが、実に爽快な気分だ。自称変異を止めろ、アルベド。今ならまだ間に合う。ペニテンツィアジテか。やなこった。俺は不死者の務めとして人類に全く新しい視点を用意してやったんだぜ。かつてウドゥと一部的にリンクした時、進化のはしごを登った俺は見た。人が永遠と気づいてきた文明というシャトーをな。いや、塔ですらない。乏しい知識と貧しい手立てで組んだ腐り木の足場だが、親切な人間ならこう言ってやるべきじゃないか。もしもし、間違ってますよとさ。お前はこのままこの宙域をどうするつもりだ。さあな、領域シフトを起こしてこの次元ごと工事領域へ突っ込むか。神を請うんじゃない。俺たち低次元の生き物が退去して高次元へ押しかけるのさ。見物じゃないか。それこそ永遠の連鎖だ。かけらの充足だ。人と人を観測者たるよう位置づけた世界そのものの進化だ。祝えよ、休日に俺の名がつくぞ。あっち側に安息日の概念があればだがな。やめろ、やめないと。俺はお前とやり合うぜ。来いよ、俺の妖弟子。お前は対ウドゥ兵器。額に胸がうずくぜ。兵器が闘争への欲情を恥じる必要はない。そもそも人そのものが世界の望んだ兵器かもしれないぞ。お前の言う通りさ。俺は兵器だ。俺の全細胞が戦いを欲しがってる。つい存在が衝突したいとは。多分生まれた瞬間からお前と戦いたかったんだ。気が合うな、ルベド。俺もそんな気分だぜ。今すぐお前を殴り殺しにしたいってな。さあ来いや。お前をここからひっぺがしてデュランダルへ連れ帰るぜ。